3月13日、松山市南持田町の愛媛銀行研修所で第9回愛媛子ども囲碁大会が開かれました。大会は有段者を対象とした A クラス、級位者が対象の B クラス、初心者が対象の入門クラスに分けて行われました。今回の大会には年長から中学3年生までが参加していて、 A クラス6人、B クラス22人、入門クラス19人の合わせて47人が熱戦を繰り広げました。一人にも負けなくて嬉しかったです。囲碁好きですか？うん、嬉しいし、優勝できてよかったなって思います。真剣な時もあるし、こうゆったりみたいな。めっちゃ真剣でした。小学校最後の大会でまだ優勝したことがこの大会ではなかったので、優勝できてとても嬉しいです。自分の考えていた作戦がうまく決まった時です。大会の最後には表彰式が行われ、入賞した子どもたちには主催者から賞状とトロフィーが贈られました。子どもたちの今後の活躍にさらに期待が高まります。